間ワールド夢中にさせちゃうぞ。どうも、ナミヤです。カットされてデビューした VTuber 講師ディスコテンメテオです。今回は通常の YouTube チャンネルを運用している人たちに比べて VTuber がよりやっておいた方が良いこと、看板を作るってことについて、なんでどうやってっていうポイントについて解説していきます。なぜ VTuber が看板、無駄になる看板の例、VTuber の効果的な看板7つ。今回の内容と深く関わっている過去の VTuber 講師動画は、丸5ブランディングと丸11ターゲット設定です。わかりやすく言うと、今回は丸5のブランディングの実践編に近いんじゃないかなって感じかな。この動画を最後まで見ると、私が言っている看板ってのが何で、それをどうすればいいかが明確になります。今まで取りこぼしてたフォロワーさんをゲットできる確率がぐんと上がりますので、この動画の高評価、YouTube のチャンネル登録、Twitter のフォローをして最後までご視聴ください。質問やご意見、感想は気軽にコメントに書き込んでおいてください。そして毎週土曜日18時、この講座シリーズの新しい動画をプレミア公開してるんだけど、次の講座動画を見逃さないようにチャンネル登録の横にあるこのベルマークを押して通知来るようにしておいてくださいね。丸1、なんで VTuber が看板？ YouTube っていう市場において一般的な YouTuber さんと比べて VTuber さんってメテオ調べ1個チャンネルの特徴があるんですよ。それはチャンネルのトップページを閲覧する率。どういうことかっていうと、一般的な YouTuber さんの動画とか切り抜き動画って関連動画で出てきて動画を見たりとかトップページから動画に飛ぶことがあっても、そのチャンネルのトップページに飛んでチャンネル全体を見るみたいなことってあんましない人多いんじゃないかな。逆に VTuber さんだと動画が流れてきて興味持ったらどんな子かなってトップページ見に行ったりとか、コラボで知った VTuber さんのチャンネルのトップページを見に行くってことが比較的多いと思うんだよ。で、良さそうだったらチャンネル登録するっていうプロセスが発生すると思うんだよね。VTuber さんだとチャンネルのトップとか Twitter のプロフィールとかをそこそこ見てもらえるんだと思うんだ。これが VTuber のメリットであり、 VTuber を応援してくれてる方々の特徴だと思うんだよね。で、その良さそうだったらっていうのをちゃんと用意しておくと、チャンネル登録してくれる人、フォローしてくれる人が増える可能性があるってことなんよ。それがさっきも言った看板を作るってこと。Twitter も同じじゃない？タイムラインに流れてきた VTuber さんはプロフィールを見に行ってフォローするか決めることない？どんな V な？面白そう、フォローかチャンネル登録みたいな感じ。これさ、なんとなく理解してる人もいると思うんだけど、この看板、その内容によっていい方にも悪い方にも転ぶ可能性があるって話なんよ。丸2、無駄になる看板の例。 YouTube チャンネルのトップとか Twitter のプロフィールをそこそこ見てもらえるのが VTuber のメリットっていう話なんだけど、それが無駄になったりする例もあるの。例えば英語公式 VTuber っていう看板を掲げてて、それが気になって YouTube のトップページを覗いた時に英語学習関連、英語関係の動画が一切なくて、ひたすらゲームか雑談師だったらチャンネル登録する？他にもエッチな動画を見て気になってチャンネルのトップ行ったのに、他にはそんなものを発見することができなかった。チャンネル登録しなくない？ワッチャンチャンネル登録したとしても求めてるものと違うものが多かったら見なくなったりチャンネル登録外したりする人もいると思うんだ。こういう看板ってマジで無駄になるというか、意味がないんだよね。この状態になっちゃってる VTuber さんマジでよく見かけるから、自分がそうなってないか客観的に見てみる必要があるんだよね。これは丸5のブランディングと丸11のターゲット設定の応用編なんだけど、自分をどんな人たちにどう見せていくか、それを考える必要があるんだよ。で、プラスなんか〇〇系 VTuber ってよく目にすると思うんだけど、その〇〇系がイメージできないものもめちゃくちゃ多いんだよね。これらの無駄になる看板、イメージできない看板はぶっちゃけもったいなさすぎるので、今すぐやめて改善した方がいいと思います。ちょっと合コンに例えてみると分かりやすいと思うんだけど、合コンってさ、参加してる人たちの名前とか覚えにくいじゃん。だから自己紹介に覚えやすい好印象のポイントを入れておくのよ。私、大学までスポーツやってて、途中からマネージャーに転校したので、毎日3人分の部員の夕食作ってたんですよ。この自己紹介をすると、後から話すときに、〇〇人分の夕食作ってた人だってなるし、それが会話のきっかけになったりとかもする。ちょっとしたエピソードトークなんだけど、料理ができるっていう鮮やかなアピールまで入ってるわけ。これが例えば、私、あんまり片付け得意じゃなくて、親友にいつも部屋がゴミ屋敷って言われてるんですとかって言ったら、覚えてもらえるかもしれないけど、彼女候補としてのアピールは失敗してるじゃん。この自己紹介の一言が、例えば、高校の時、〇〇先生に似てるって言われてたんですとかって言われると、イメージできないから、ね。
ってなるじゃん。なので、あなたのブランディング、ターゲット設定、目的に応じて発する内容を考えた方がいいってところも合わせて覚えておく必要があります。3つ目の VTuber の効果的な看板7つの前に、この動画の高評価、YouTube のチャンネル登録、メテオ先生の Twitter フォローがまだの方は今すぐしておいてください。まあ SNS や友達へのシェアもできたら完璧なんだけど、効果的な看板7つの使い方はそれぞれ自分が今どうかな、推しのここ改善できるんじゃねみたいな目線で考えながら見てみてね。3、VTuber な効果的な看板7つ。さて、無駄にならず効果的に看板を作り上げる方法ってあるのって話。あるよ。そもそも看板って何のことって話をしつつ、どうすれば効果的なのかについてそれぞれ解説していくね。人によっては看板っていうよりも名詞とかって言った方がイメージつきやすいかもしれない。まあ悪いニュアンスを含むとレッテルってやつ。自分のことを知らない人たちが自分と接点を持った時、初めて自分を見た時に、私はこういうものです、こんなことやってるやつですっていうのを短時間で伝えることができるもの、それが看板。さっきも言った通り VTuber でありがちなのが、〇〇系 VTuber がイメージできないパターン。自分にとっては当たり前だしイメージできてる単語なんだけど、一般の方々にとってはそこからあなたが何をやってるか、どんな人かが分かりにくいケース。客観的にその単語がちゃんと自分のブランディングとターゲット設定に合っているかを考えてみた方がいい。これについてはメテオも一時期頭脳派パリピっていう単語使ってたんだけど、こんなイメージできなくない？もう黒歴史なんよ。まあそんな話は置いといて、 VTuber の看板はどこって話。VTuber 効果的な看板7つ。1、Twitter の名前。2、Twitter のプロフィール。3、Twitter の固定ツイート。4、YouTube の名前。5、YouTube のトップページ。6、YouTube のトップに置いてる動画。7、自己紹介の文言。1つ目の Twitter の名前については、タイムラインに流れてきた時にもうそのまま見るじゃん。でさ、タイムラインに流れてく時の名前って文字数で表示されない部分があると思うの。だから Twitter で表示される範囲に見てほしい文言を入れる必要があるのね。そこに看板としてあなたを表す単語、これを入れておくのがポイント。2本目の Twitter のプロフィール。これはね、 VTuber さんのプロフィールでいつももったいなって思うのは、自分のファン向けにしか書いてないケースね。Twitter のフォロワーさんが10万20万とか伸びちゃえばまあそれでもいいんだけど、プロフィールって自分に興味持ってくれた人が Twitter で初めて見てくれるポイントだと思うんだよ。だから基本的にはマックス160文字入れれるんだけど、ご新規さん向けの情報を多めにしておいた方がいい。あとここのバナーをちゃんと設定して、ここのプロフィールのリンクってところに一番見てほしいリンクを貼っておくこと。まあ、個人的にいろんな状況を考えても YouTube のトップページのリンクってのが VTuber さんにはいいと思うのね。でここで一つポイントがあるんだけど、短縮リンクを使わないことですね。最近さ、怪しいスパムの DM とかツイートとかも増えてるから、リンクの形式の知らないものをクリックする率ってのがめちゃめちゃ下がってるのよ。だからリンクがちゃんと YouTube で始まってるって、それだけでクリックしやすくなったりとかするんだよ。リンクをまとめることができるサイトとか、プロフィールページのリンクここに貼ってる人がいるんだけど、知らないリンク形式だとクリック率は下がるので、ご新規さん向けってこと考えると YouTube のリンクが一番いいと思う。ここでもう一つ DM の設定についても話しておこう。特段理由がないのであれば DM は誰でも送れる設定にしておくことをお勧めします。メテオの場合コラボ関係はもちろんなんだけど、お仕事の打診っていうのもこの Twitter の DM が圧倒的に多いんだよね。設定方法は Twitter の設定からこれしておかないと、自分がフォローしてない人からの DM が届かないので、新しいコラボのお誘い、お仕事のご連絡っていうのをブロックしちゃうことになるのよ。メテオが年末にやってる VTuber を発掘せよっていう大規模企画があるんだけど、これ応募してメテオの Twitter もフォローしてない、 DM 開放もしてない人が結構いてですね、どうやって合否連絡受け取るつもりなんやと幾度涙を流したことか。3つ目の Twitter の固定ツイート。これファンからするとスケジュール固定にしといてほしいとか、お知らせまとめとか置いといてほしいっていう人もいると思うんだけど、そういう風に思ってくれてる人って基本的に活動を都度都度追ってくれてる人が多いわけ。固定ツイートはそういう人向けじゃなくて、ご新規さん向けにしておいた方がフォロワー増加には効果的。ここまで考えて固定ツイート作ってみてほしいのね。メディアの場合は YouTube のトップページに置いている自己紹介動画を Twitter でも上げれる2分10秒前後で作ってるのね。そしてそれをそのまま貼って最低限のリンクを貼ってるわけ。まあ、ただ Twitter 的には動画よりも画像の方が伸びやすいっていう噂もあるので、そのあたりはご自分に合った方法を試してください。4、YouTube の名前。これはね Twitter の名前と同じ理由なんだけど、Twitter
の名前よりは表示回数が少ないんだけど、伸びてるチャンネルってクッキングチャンネルとか、自分の名前よりもそっちの方が一人歩きするくらいになってたりするのね。特化型の活動者さんはそういうブランディングってのもかなり効果があると思います。そして5と6、 YouTube のトップページとそのトップに置いてある動画、この2つは一緒に説明しようかね。最初に言ったように VTuber を応援してくれてる人たちって新しい VTuber さんに出会うとチャンネルのトップページを結構な確率で見てくれるのよ。その時に何やってんの、どんな VTuber なのってのが分かりやすいと動画を見る確率が上がったり、チャンネル登録しやすくなったりするんだよ。そういえばって思う人いるんじゃない？この時ジャンル特化してるとやってることが分かりやすいから結構有利になるんだけど、ジャンル特化してなくてもどんなことやってるのっていうのが分かりやすいのがめちゃくちゃ大事なのね。それと同時に YouTube ってトップに置く動画をチャンネル登録してる人としてない人で別で設定できるのね。そこも含めて置いておく動画考えた方がいいかもしれない。特にチャンネル登録してない人向けは、ご新規さん向けの興味を持ってチャンネル登録したいと思わせる第一歩になったりとかするからね。トップに置く動画を考えることって視聴者さん向けだけじゃなくて、同業者である VTuber さんとか案件をくださる企業さん向けにも大事なポイントだったりするのね。例えばコラボ相手探してる時ってメテオもそうなんだけど、 YouTube のチャンネルトップほぼ必ず見てると思うんだよ。企業さんもお仕事依頼する時に Twitter を見たりとか YouTube のトップページを見ると思うんだよね。その時何やってるか、どんな VTuber さんかってのが分かるとコラボに誘いやすかったり、企業さんからしてもちゃんと作り込んでる方がちょっと信頼度上がると思わない？7個目、自己紹介の文言。最近の VTuber さんってさ、テレビに出たりラジオに出たり店頭で動画が流れたりコラボしたり雑誌に出たり、自分のチャンネル以外での露出ってのがかなり増えてるわけ。もちろんね、自分のチャンネルでも言えることなんだけど、初めてあなたを見た人が、あ、こんな感じの人なんだ、いいじゃんってなるのって、一番最初の入り口、自己紹介ってあり得るでしょ。メテオで言うと、ナミヤですかとされてバーチャル YouTuber になりました、ディスコでメテオです。この一言とそのテンション、これブランディングとターゲット設定にめちゃめちゃ絡んでくるんだけど、メテオの名前ディスコって読めない人結構多いと思うの。でも、あー、飲み屋ですかとされてた人ねって覚えてくれる人かなり多いと思うのね。こういう自分の看板になる自己紹介ができると知名度はぐんと上がりやすくなるから、試行錯誤しながら作ってみてほしい。メテオもこの自己紹介ができるまで数ヶ月かかってるんだけど、試行錯誤しながら作ってみてほしい。わかりやすく自己紹介が効果を発揮する例を挙げるとさ、アイドルの自己紹介めちゃくちゃ参考になるのね。例えば AKB48 さんとかグループ内の競争があるじゃん。それを勝ち残るために皆さん自己紹介めっちゃ気合い入れて作ってるじゃん。それで自分のことをたくさんいる中から覚えてもらって押してもらうんだよ。この動画のスタートがあれだった理由分かったかな？この自己紹介の一言はメテオみたいなエピソードでインパクトがあるものじゃなくてもいいの。それこそガチアイドルさんたちの自己紹介は超参考になるし、 YouTuber さんたちの自己紹介というか、チャンネルのスタートでの名乗り方、これは結構参考になると思うので、いろいろ見てみてほしい。今回看板になり得るものを7個挙げたんだけど、他にも活動ジャンルによって看板になり得るものってあるかもしれない。それにね、これって VTuber さんだけじゃなくて一般的な企業さんでもそうだし、婚活とか合コンとかでも使えるわけよ。例えば企業さんだったらホームページをしっかり作り込んで、何やってる会社なのか分かりやすくしたり、しっかり作り込んであることで営業先での信頼度が上がったり、合コンや婚活で自分を覚えてもらうために自分はこういう人ですってアピールするのって当たり前のことだと思うんだよね。だから看板を作るっていうのは VTuber だけの特別なことじゃないの。企業さんだと売り上げを上げるための加速装置、婚活や合コンだと自分を恋人候補、結婚相手の候補に入れてもらうためのアピール、 VTuber で言うと知名度アップやチャンネル登録者さん、フォロワーさんを増やすための肥料のようなものだと思ってほしい。ということで今回のまとめ。1、VTuber は看板がめっちゃ効果を発揮する。2、イメージしやすい看板を作れ。3、看板は活動の加速装置。この看板がうまく作れると、名前忘れたけど飲み屋でスカッとされた V おるやんってなる。まず知ってもらうことが大事なこの業界で、これってマジで超メリットだと思わないメテオにも黒歴史があったってことは伝えたけど、いろいろ試して自分が一番しっくりきて、多くの人がイメージできて印象に残るより良い看板をぜひ皆さん作ってみてください。迷った時は丸5ブランディング、丸11ターゲット設定、そしてこの動画に戻りながら考えてみてほしい。今回の内容への質問とか、こんなのってどうなのみたいなのはぜひこの動画のコメントに残していってください。 VTuber さんは自分の看板、自己紹介でも書いていってください。他の方の参考にもなるだろうし、私も勉強させてもらいますね。ってなことで第16弾は以上。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。この動画の高評価、
YouTube のチャンネル登録、Twitter のフォローなどもぜひよろしくお願いします。あなたへのおすすめはこちら。それではまたお会いしましょう。ディスコテメデオでした。